内で。今でも思い出しますけども、国会議員のね人たちが右往左往して、もうそのね小池百合子っていうその一人の都知事の政治家にあれだけ振り回されて、なんとか情けないというか、もうちょっと冷静に見ていけばわかるんじゃないかと思うんですけども、なかなか多くの人にはそれが見抜けないんですね。そうですけどね、やっぱり結局その時のワンフレーズでそのイメージで評価してしまうんですね。大阪にもそういう政治家いますよね。これはやっぱり改めてこの小池百合子という政治家の原点に戻って、この海洋大学のことを改めて突き詰めていくということは非常に重要だと思うんですが、そうですね。で、率直に言っていいんですか？お願いします。いや、恥ずかしいな、情けないなと、情けない、ふざけてるなと、そう率直に思います。なんでしょうね、なんかもう呆れ者が言えないってこういう時に言うんだなって思いましたけれど、時代に馴染まなくなってきてると、時代に馴染まなくなってきてると、時代に馴染まなくなってきてると、自主性じゃないんですか？自主性じゃないんですか？自主性じゃないんですか？